はい、では前回のあらすじ。マルタだよ。何がまさかリヒターはなの。リヒターなんてどうでもいいじゃん。メタドスココアはいろんな人の手に渡ってるから、私も説明するときにごっちゃになってただけだよ。それより石舞台の脱ぎ式だよ。見てくれたよね、見る。私の晴れ姿ね、可愛かった。返事を直接聞かせてもらうとして、とにかくアイーシャさんの言ってた通り、儀式をしたら石舞台に魔術的な仕掛けが発生したんだよ。テネブライの話だと、私の額のラタトスクコアと儀式がそれぞれ石舞台に反応したんじゃないかって。しかもラタトスクコアが反応するってことは、石舞台の下にセンチュリオンコアがある可能性が高いんだって。これはロイドを出し抜くチャンスかも。さあ石舞台は下へレッツゴーということで、じゃあ次もあるね。石舞台の中に入ったら、テネブライがすぐセンチュリオンコアの気配を感じ取ったんだ。どうやらここにはセンチュリオンウェントスのコアがあるんだって。でもここで私余計なこと言っちゃったんだ。まだロイドにコアを取られてないってことだねって。私の言葉を聞いちゃったコレタはすかさず反応してきた。ロイドのことを説明すると、ルインがロイドに襲われた話をしなきゃならないでしょ。それを聞いたコレタは悲しむだろうし、エミルも辛いかなって思って、あえて何も言わなかったのに、結局何もかもコレタに説明することになっちゃったんだ。あの女コレタは辛そうだった、ごめんコレタということで、じゃあ続きをやっていきます。ちょっともう答え見ながらやっていこうかな、ダンジョンなし。まあ、正しいルートを選択せよということなんですが、お守り戦闘戦闘ピヨピヨピヨお集客OK。 もう終わりかよ。ちょっとこやつ強そうだよね。ちょっとね、戦えんのか。いや、なんか怖いから避けていこう。なんかこっち通っていくんだって。あー、でも戦闘になるんか。はっはっ、わしに剣。はっはっ、どけ。はっ、全勝負しよう。はっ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 、あ、ここ強くない。ちょっと。すげえ。もう終わりかよ。でもなんかクラスチェンジできるとかってなってるんだけど、やり方わかんないんだが。さあ、ちょっと待って、アイテムも回収していきます。ポイズンチャーム、もう下がるのか。素材の使い方もよく分かってないな。で、そしたら今度はこっちかな。で、こいつと戦う。そしたらね、次のエリアに行けるっぽいですね。またちょっとなんかダンジョンややこしくなってきたね。あ、で、こうやって倒す。なんかちょっと敵強かったんだけど勝ててよかった。続いてる。ってことはまだ戦うってことだよね。怖いな。怖いな。エミル、しっかり。私、君のこと頼りにしてるんだぞ。善処するけど。
けど、なんか名物多いね。これってウェントスのコアの繊維。そうか、センチュリオンはコアの状態だと力の制御ができなくて魔物を呼び寄せちゃうんだっけ。そうですね。おそらく石舞台のインセインもウエントスの暴走に引き寄せられていたのでしょう。確かマルタがコアを孵化させてウエントスさんを目覚めさせれば暴走は収まるんだよね。はい。怖いけど頑張ろう。勇気は夢を叶える魔法だ。それはセンチュリオンの誓い。リヒターさんの言葉ですね。あ、うん、僕のお守りの言葉。いい言葉だね。男ならはっきりする。入れとこうか。これもリヒターさんだね。もうマカマカ。いや、スキットは多分出ると思う。理想の君。男ならはっきりするって何？それは僕があまり男らしくなくて優柔不断だったり弱気だったりするときに僕を後押ししてくれようとして。ちょっとエミル、そんなこと自分で言わなくていいの？でも本当のこと。ブー！いいから、エミルはかっこいいエミルでいてくれればいいの。何かあるかな。フルーツ大好き。はい、お待ちどうさま。わ、すごいかわいい。フルーツケーキを作ってみたんだよ。あとフルーツサラダとフルーツジュースと、あの、もうちょっと力つきそうなものとかないの？やっぱ肉が欲しいよな。ごめん、どんなのがいいのかな。ステーキとか。オッケー、任せて。リンゴのステーキを作るね。やっぱりこれだけでいいです。これだってフルーツ好きなキャラだったっけ。ちょっとここも答え見ながらやっていきましょうか。ということで、これなんかマップ見てもようわからんのよね。これさらなる富を求めるならば、西南西に矢を放つが良い。なんか矢を撃たないといけないみたいな。これ女神の持つ弓で南南西に矢を放って刺せば新しき道が開けるであろう。あ、矢をもらった。ここにもなんかあるぞ。身を守る術を手に入れたくば、ホクホク星に矢を放つが良い。これあれか、矢を放つ方角によってなんか展開が変わるってやつか。なんかそうみたいなんですよね。でもその矢を放つ場所がどこかわかんない。あ、ここ？何これ。弓を構えた女性の石像がある。矢は持っていないようだ。あー、で矢を設置。ちなみにどこを通るか、なんかね、4つのルートがあって、なんか何が起こるかっていうのは分かってるんですけど、あー、どうしようかな。これは西南西が良さそうかな。安定的に隠された秘密に近づきたくば、南南東に矢を放つがいい。これに、ちなみになんか宝箱があるみたいですね。オパールが入ってるらしい。まあ、西南西で行きますか。ちょっとね、ワープポイントが出るみたいなので、ここにすると、じゃあ西、南、西、行け。あとはね、隠し部屋とかもあるみたいだから、ちょっとやっぱそっちで行こうかなと思います。ここね。違うんだけど、持つ人にも
行けば、ここからつけといた方がいいかな。え、どのルートも行けるのか。すでに矢は設置されている。あ、全部行けるっぽいな。あれ、水面線にしたんだけど、さっきなんか南南東のルート行っちゃったんだけど、え、西に、装置には西海の西南線設定されてる。あれ？なんかさっきと同じところ行ってるんだけど。え、まあ全部のパターンやってみる？あと北北西。あ、間違えた。北北北にしちゃった。できたぞ。え、どこですか？道ができたな。あれ、なんか知らないところに道できたんですけど。あ、こっちに道ができてるわ。このアイテムか。シルククローク。これは丸太っぽいね。お、いいですね。回り込まないといけない道でした。次は南南西行ってみる。南南西。お、ここは行ったことがない道だ。道しるべ、北北東に矢を放て。北北東。これで言われたままに北北東やってみるか。北北東、はい。正面。第三の道調べ、南東、東南東に矢を放て。東南東。あれ、なんか通れたんだけど。味わおうと遺跡に忍び込んだら道に迷ったんや。でも行商人さんがいるから寂しくないにゃ。猫人ギルド編成料理クエストができます。あ、ここで料理するのか。モンスターのレベル上げるとモンスター料理を食べることができます。料理を食べるとシンクローズの発生率の強さなどの能力が変化します。料理とモンスターの種類によって効果が違うのでいろいろ試してみましょう。へえ。じゃあエミル、あ、おにぎりが作るわけ。あ、材料がね。なるほどね。今回料理を、モンスターに食べさせるのか。あ、買い物できる。ありがてえ。ちょっと待って、グミがなかったから、オレンジグミは大丈夫だね。ちょ、ライフボトル買っとくか。なにこれ。力を持つ、モンスター専用グリモアの一つ、治癒術、ファーストエイドを覚える。あ、レッドソディ売ってる。食料ちょっと買っとくか。てかなんかレシピを全然私ゲットしてないんだけど、どこでゲットできるんやろな。セーブができます。ありがたい。ちょっと待って、私西南西のやつもう一回ちょっとやりたいんだけど。ちょっと待ってね。後ろの壁を調べるって出てるの、どういうこっちゃって感じなんですけど。せーのせー。はい、なんかね、隠し部屋があるらしいよね。
かオパールが入っているとかはむしろ調べるってなってるけどないですが。ソーサラーリングってわけでもなさそうだもんね。気のせいか。調べる場所が間違ってんのかしら。まあいいか、先行くか。気になったらまた調べてやります。で、どこだったっけ。東南東ね。はい、これ先に進めるわ。足元の灯火は時の流れ、時の流れは風の流れ、風やみし時最後の門も閉じられるってなってますけど、なんか難しそうだな。とりあえず宝箱の回収行くか。宝箱欲しい。ここにあるな。60。じゃ待って、取るシールジャム。センチュリオンコア。あれ、ウエントスのセンチュリオンコアです。間違いありません。あれはシルフの偽物さん。え、こんなやつだったっけ。え、前にコレットたちが倒したんじゃないの。あれはウエントス。どういうこと。え、偽の風の精霊じゃないの。姿は違います。ただ、気配はウエントスに似ている。え、どうしよう。あいつがいるとセンチュリオンコアに近づけないよ。力でねじ伏せましょう。それしかありません。じゃあボス戦か。行きましょう。また戦うの。いっそ普段もラタトスクに憑依されてれば、怖い思いしなくて済むのに。そう、やっていきます。ボス戦。あ、ちょっと待って、なんか手下がいるな。こいつからやるか。
プルグミ使って、はい、待って、待って、待って、使うぞ、報酬客、はっ、はっ、どけ、はっ、はっ、はっ、どけ、引かねえ、あ、ちょっと待って、おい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 、ガサイクロン厄介だね。ハッハッハッ報酬客、ハッハッハッ、オッケー、ハッハッハッ、袋にあげる、さよなら、ハッハッハッ、あー、待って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 、強いんですけど、じゃあちょっとあれかな、リベンジ戦はちょっとまた次回にしましょうかね。強いはちょっとレベル上げてこないとダメかもな。あとあれか、ファーストエイド使えるモンスターを仲間に入れて回復でゴリゴリやるのもありやな。スキットワールはこの調子で頑張ろう。ねえねえ、いい感じに仲間が増えてるんじゃない？そう、この調子で頑張ろう、エミル。うん、いいね。ちょっとモンスター今あれかな、5匹ぐらい仲間になってるから、仲良くやろうよ。契約のコツを掴んだようですね、エミル。そうだね。なんか全く分かってないんだけど、まあ、よく分かんない。しかし油断は大敵です。契約は神聖な儀式、はい、魔物にとってはその身を預ける重要な。またお説教、手なぶらいじじくさいな。私はエミルのためを思って心構えよう。ほらほら、魔物と仲良くなる前に僕らが仲良くやろうよ。それな、ちょっとね、なんかこれトレモーちゃんがね、ブラックウルフっていうのになんか進化したんで、まあ、それいけるか、もう一回やってみようかなと思います。ちょっとセーブしてね。ここはもう回復してくれるんですよ、このセーブポイント、ありがたいね。いや、また風をくぐり抜けて、いつもさ、私さ、フリーラン使うの忘れちゃうから、ちょっと、フリーラン使いながら後ろに回り込んで攻撃していくのもありやなって思ってね。じゃあ、この風の部屋を頑張って抜けていきます。でも、こうね、回った方が、やりやすいっていうのは分かった。ここを曲がって、ほら。で、こう、壁伝いに行く。怖い。あ、ちょ、いて。で、こう入る。よし、やろう。やっていくぜ。勝てるといいな。で、まずは、何、バーサクってバーサクって何?FF みたいな。レッドスから離れた方がいいな。死んでねえよな。怖い。OK。ほら、待って、フォレットがやばいわね。アップルグミをあげる。あ、死んでるし。ライフボトルをあげる。オッケー。で、そしたら今度はこいつ。あ、来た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 、やばいやばいやばい。で、今度はこやつ。すごい攻撃力だよ。じゃ、待って、フォレットめっちゃ死ぬやん。ちょっと待って、ライフボトルあげる。感謝しろ。ありがとう。癒しの力。
じゃあプルグミをウルキにあげる。終わりだ終わりだ。後ろに回りたいな。よし、ちょっと待って。オレンジグミをマルタにあげる。逃げる逃げる。オレンジグミ食べる。何をしてくる。怖い怖い。後ろに回る。あ、待って報酬客。あ、でもなんかだいぶ HP 削れてるのでは。怖い怖い。オケ大丈夫。ヤンマのちょっとヤバくない。終わりだ。サイクロン使ってこないねって言ったら使ってきそうだな。ヤン食べます。アップルグミをマルタにあげよう。うるせえ。しょうがないしょうがない。オレンジグミもあげよう、マルタに。そらよ。オッケー、回復は大丈夫。あ、来た来た来た。あ、ブラックウルフ。まだ？あ、間違えた。さっきからなんか操作をミスっているな。はい。OK。カーノ。アップルグミをマルタにあげる。OK。頑張れ。いける。終わりだ。三回。終わりだ。あ、やったー、勝ちました。決まったな。ありがとうございました。約束のキスをしてあげる。約束なんてしてねえよ。あー、勝てた、よかった、やったー。あ、ここまでにするか、勝てたし。今のやつ、コレットたちが昔倒したっていう風の精霊シルフの偽物だよね。どうしてまた復活してたんだろう。もともとシルフの偽物とやらはセンチュリオンコアの暴走から生まれた怪物だったのでしょう。あなた方に倒されて力を失ったものの、コアは長い時間をかけて再び怪物を生み出した。そんなところでしょうね。これでアスカードの風の暴走は収まるかな。ウェントスを孵化させれば。あれがウェントスのコアだね。取ってくる。危ない。何が。センチュリオンはコアの状態だと休眠しています。故に力が制御できずに暴走して魔物を呼び寄せたり自然を狂わせてしまう。それほどの存在を人間が持っていて正気でいられると思いますか。普通だけど。コレット大丈夫。コレット、普通の人がセンチュリオンコアを持っているとその暴走に巻き込まれて心が壊れてしまうんだって。へえ。だから触らない方がいいよ。いや、ピンピンしてるけどな、コレット。うん、勝手なことしてごめんね。でも、マルタは平気なの。天使だからかな、コレット。私はラタトスクの加護があるから平気。それに、すぐ孵化させちゃうし。さあ、マルタ様、センチュリオンコアの解放を。うん、分かってる。おお、あれ初めての孵化シーンじゃないのこれ。あら綺麗。おお、スキルウェントスを覚えた。これでウェントスが目覚めました。あの者が力を取り戻せばラタトスクの騎士たるエミルも新たな力に目覚めるでしょう。センチュリオンが力を取り戻すのって確か魔物を仲間にすればいいんだっけ。うん、そう、ウェントスは風のセンチュリオンだから風属性の魔物をたくさん仲間にするといいんだよね。うん、闇属性の魔物もお忘れなく。ああ、はい、私の力も取り戻していただきたいですから。わかってるよ。
あー、ということでお疲れ様でした。じゃあ今回はここまでにしておきます。お金めっちゃ増えてる。17000ガルドとかあるんですけど。わーい。